皆さん、キズの熱狂男とアホプロ野球。はい、新年1回目、息が合ってるような合ってないようなという感じでしたけれども、行ったことない女の子の結婚式の挨拶みたいな、そうそうそう、ありますね、それからね、はい、なんとかちゃんおめでとうみたいなのがちょっとね、微妙につながるあります。はい、それちょっと置いといてですね、はい、なにわスワンキーズの熱狂男とアホプロ野球の時間です。リスナーの皆さんからいただいたネタのテーマなど織り込みながら、はい、常に新しいネタをこの ABC ラジオの第3スタジオで披露いただいております。はい、現在外の気温は 0.8 度。しかしながら今日は熱いネタをお願いします。はい、でですね、はい、この様子は ABC ラジオの公式 YouTube でどんどんアップしています。で、今日の模様は週明けにアップするという予定になっておりますので、皆さんどうぞこちらの方も ABC ラジオの公式 YouTube チャンネルで、どうぞご確認ください。チェックよろしくお願いします。それではどうぞよろしくお願いします。どうも、なにわさきずです。お願いします。いやー、僕ちょっと最近ね、はいはい、ちょっとやりたいことがあって。やりたいこと、どうしたの？同窓会やりたいんですよ。あ、同窓会、同窓会。そう、まあでもこんな時期なんでね、うん、ちょっとオンラインのね、うん、同窓会をやりたくて。あ、今時やね。そう、こうみんなに電話かけようと思ってないけどね。あ、うん、あ、ええやんかな。ちょっと中高のね、友達と会うのってめっちゃええやんか。あの、中高じゃない。中高じゃないの？うん、あ、年少の幼稚園。違う、あの、年少、少年院の。少年院？年少、少年院。行ってへんやろ。行ってない。なんで言うねん、ほんな。いや、ちょっとあの、悪く見られたくて、ちょっと。そんな年ちゃうで、もう。いや、なんか幼稚園の時のクラスの同級生の同窓会したいなと、うん。集まっても喋ることないよ、そんなん。ちょっと片っ端から電話かけて。かけんほうがええ。俺、俺って言おうかなと。詐欺は思われるで、それ。俺や、俺や。知らんから詐欺は思われるよ。どうしたらいいかな、でも電話すんの。いや、それは無理や。いや、もうそれやったら、その電話、練習してみた方がええんじゃん。何の練習やねん、いい、うん、その幼稚園時の同級生に電話する練習していい？俺、同級生やって電話受けたるから。あ、ほんま？うん、ええわ、頼むわ。ええ、ええ。もしもし？もしもし？前田？はい、前田です。久しぶりやな。あ、はい、すいません、ちょっとわかんないんですけど。あの、小島。小島さん。あの、幼稚園時の。幼稚園の時の？同級生の。え？覚えてない？覚えてないよ、そら。いや、あの、幼稚園に火つけた小島やん。何してんの？幼稚園に火つけた俺やん。お前も何してんの？いや、懐かしいな。うん、どんな話？あの時は火つけたよな。つけたな。何それ？幼稚園のローラーブレードブームに火つけたよな。火付け役ってこと、うん、ややこしいね。俺、あの、その年代じゃないから。で、俺が幼稚園で火つけたのは、あの、ボクシングブーム。ややこしいね。何やそれ。まあ、そうそう、確かにな、うん。みんな殴り合いして、俺はレフリーやっとったわ。なんじゃその幼稚園。懐かしいな。ありがとうな。うん。またな。盛り上がらんのって切られたぞ、今お前。切られた。言うや、はよ、同窓会。誘え。もしもし。はい、もしもし。前田？うん？お前、気んなよ、お前。いや、ごめんごめん、もう話終わったかと思って。え、今何の仕事してるん？お、今営業。あ、営業なんや。うん。確かに幼稚園の時、営業やりたいって言うとったもんな。現実的やな。幼稚園の時やりたいって言ってたのは、ホストや。なんじゃこいつ。いや、確かにお前、幼稚園の先生全員と付き合っとったもんな。ませてんな。いや、お前、あの時テク磨いたわ。テクとか言うな、気持ち悪い。営業やりたいって言ってたお前が、営業やってんのか。うん。じゃあまたね。盛り上がらんの。はよ言えよ。いや、なかなかやっぱっ最初のトークみたいなのいるやん。いらんて。あ、いらない。長いからはよ誘えよ。前田。はい、もしもし。もう気になってたから。いやいや、あの、切るタイミング多すぎるから。多いのよ。え、お前さ、結婚してんの？あ、結婚してるよ。あ、そうなんや。うん。その幼稚園の時の夢、結婚やったもんな。そうそう、女の子やで、それ大体。まだ俺幼稚園の時から一夫多妻制唱えてたからな。モテてんねんな、お前。うん、あの時から一夫多妻制唱えたお前が奥さんと子供育ててんねや。うん、もうかけてくんなよ。盛り上がらんの、おい。お前も人集めんな。集めたあかん。全然盛り上がらんから。じゃあ3人でオンライン飲み会する？絶対嫌じゃん、もうええわ。どっちゃー。